福井県敦賀。かつて海運業が主流だった時代、ヨーロッパとの交易の拠点として栄えた港町。新たに開業する北陸新幹線の終着駅として再び世界とつながる。敦賀、その名の由来は日本書紀にも記された伝説の人物敦賀嵐人から。まさに古来から今に続く町。いざなう敦賀若さ。街を歩けば歴史深い多くの発見がある。100年以上前の家屋が残る町屋街には伝統の吊るし雛が、幸せと健康を願う色とりどりの飾りが風に揺られる。他の家屋にもあるので探しながら街を歩くのもまた楽しい。白い石畳が続く博物館通りに面した自然食カフェキトテノア。無農薬のお米や野菜、発酵食にこだわったランチが好評だが、人気の理由はそれだけではない。もともとここは1941年に開業し、町民に愛された薬局。現在のオーナーが梁など当時の面影を残したまま専門の大工に改装を依頼、自然と人々が集まる新たなにぎわいを生み出した。また115年前に建てられた港の赤レンガ倉庫も時代を超え新たな形で復活を遂げた。町の歴史がわかるジオラマのほか、本格イタリアンも。レンガを生かしたインダストリアルな内装のもと、地元産の素材を用いたここならではの味を堪能できる。ニッタコーヒー。1940年創業のこのお店では日本一のコーヒーが味わえるという。焙煎を行うのはコーヒー鑑定士など数々の資格を有する3代目新田和夫さん。日々の気温や豆の状態で焙煎具合を変えるため、あえて手間のかかる古い焙煎機を愛用。3代続く経験値と自らの感覚を頼りに常に最高の状態に焼き上げる。一瞬でもタイミングがずれれば全く味が変わってしまうという。こうして丁寧に焙煎した豆は自宅用やお土産用として喜ばれているが、好みの豆で入れたコーヒーをその場で飲むこともできる。珠玉の一杯を生み出すのは、キキコーヒー日本チャンピオン、ハンドドリップ全国3位の妻、新田千佳子さん。やっぱり焙煎度とか赤道に近いとか、あと標高の高さとかっていうので、それぞれも何度ぐらいかなっていうのでは管理しています。コーヒーという共通のものを通して、まあ、お互いにこう切磋琢磨していけるっていうのが、まあ、自分としては幸せかなと思っています。夫婦で入れる日本一のコーヒーには他では味わえない深い愛が抽出されている。アクティビティも日本最高レベルの施設がある。北陸唯一の日本スケート連盟公式スケートリンク、ニューサンピア敦賀アイスアリーナ。
県内唯一のスケート場で年間4万人が訪れるだけでなく、その質の高いリンクを求めて県内外のアイスホッケーチームやフィギュアスケーターたちが練習に励んでいる。過去には高橋大輔、安藤美姫、浅田真央などトップスケーターたちも利用したという。最高レベルのリンクをぜひ一度体験してみては。北陸道総鎮守、越前の国一宮気比神宮。702年建立。主祭神伊佐沢家の御事は食物を司り、また古くより海上交通、農漁業をはじめ衣食住の生活全般を守りたまう神として崇められてきた。1300年以上もの間、敦賀の人々の心の支えになり、親しみを込めて K さんと呼ばれてきた。また境内には猿田彦神社や日本三大鳥居の一つ大鳥居、そしてパワースポットとして名高い長明水がある。少し離れた先には清明神社が、中には陰陽師阿部の清明が修行に使ったという記念石があり、その力を求めて多くの芸能人も訪れる。そう、敦賀は神々の祝福に包まれた町。気比の松原は日本三大松原の一つ。東西約1キロ、およそ32万平方メートルに赤松、黒松合わせて1万3000本ほどが立ち並ぶ。昔から海とともに発展した町を鳥害から守る大切な保安林。まさに海と一体の町ゆえ、海の恵みが集まる市場は連日にぎわいを見せる。そんな敦賀でしか味わえない幻の一品が、敦賀市内から車で30分ほどの位置にある敦賀半島の先端。エメラルドグリーンの海に浮かぶ水島は三日月形の砂州が美しい神秘の島。夏の間のみ渡し船が運航、遠浅の海を楽しむ大勢の海水浴客でにぎわう。そんな水島を望む漁港に幻の一品はある。漁師の中井健一さんはある魚の養殖を父の代から親子2代40年の歳月をかけて完成させてきた。その魚というのが高級魚トラフグ。これまでトラフグは暖かい南の海でしか養殖できないというのが定説だった。本場は九州やからね。だからうちの親父1年目は儲かったんですけど、2年目3年目全滅しましたもん。日夜海に通い試行錯誤を繰り返す日々。フグは死にます。半分になる時もありますし、100匹買ったら70匹残ったらいい方でしょうねですかね。敦賀はトラフグ養殖の最北端。水温の低い海では生存率が低く、餌代も通常の 1.5 倍かかる。
風情ある港町。中井さんは民宿も営み、自らフグをさばき客に振る舞う。なぜそこまでトラフグにこだわるのか。夏は30度超えますし、冬は10度切りますから、その冬の間にやっぱ身が締まる、うん、毎年下関行っとるけどこっちの方が美味しいなって。やっぱ自分の育てたトラフグとか食べていただいて美味しいって言ってもらえるのが一番の幸せですかね。手間を惜しまず寒暖差のある海で育て上げるからこそ、敦賀フグは本場でも味わえない幻のフグとなった。最高の食事に合わせたいのが最高の日本酒。若狭湾久具志湖の湖畔に蔵を構えるのがこちら。先祖代々この地のミネラル豊富な井戸水を用い、福井が誇る酒米500万石などを炊き上げ、現在12代伝統の味を大切に守り進化させてきた。全国新酒鑑評会金賞9回を誇るこの地の恵みが染み込んだ絶品の日本酒をぜひご堪能あれ。若さで忘れてはならない名所、それは昭和初期まで宿場町として栄えた熊川宿。日本海の恵みを京へと運んだ鯖街道が日本遺産第1号に選ばれた。かつての面影をそのままに残すこの宿場町で、あなたもタイムスリップしてみては。若さを代表する絶景を楽しむなら三方五湖へ。万葉集にも歌われるほど古より知られる景勝地。湖が隣接するにもかかわらず、淡水、海水、汽水とそれぞれ違った水質を持つ珍しい湖。美しい湖畔を走るサイクリングは格別。水月湖、三方湖、菅湖を一周するとおよそ30キロ。一般車の通らない作業道で思う存分風を感じられる。また一度に全ての湖を満喫したいなら外せないスポットがこちら。レインボーライン山頂公園ではカフェテラスはもちろん、こんな意外な楽しみ方も。それは天空の足湯。冬の時期でも心ゆくまで若さの絶景を堪能できる。幸福度ナンバーワンの福井が誇る敦賀若さには誰もが胸いっぱいになる幸せがあふれていた。